はい、本日こちらのエンジンなんですが、ワゴン R のターボ用のエンジンになります。前回ラパンのエンジン紹介したんですが、そのエンジンと今回のワゴン R のターボエンジン何が違うかって言いますと、ラパンはここにゲージがついてまして、ワゴン R の場合はここからゲージがつくようになってます。ほとんど見た感じは同じように見えるんですが、ゲージのつく位置だけで違ってくるっていうのもあります。